さい、タヒヌちゃんです。はい、今回の動画はちょっといつもの毎日ブックレビューとは違うんですけど、なんとなんとタヒヌちゃんベン、こちらの iPad Pro iPad Pro を手に入れました。こちらプレゼントされたんですけど、まあ、その時の様子、あとなんで世界で1台なのかっていうのをこっそりお見せしたいと思います。それではタヒヌちゃんのプレゼントをもらった時の様子です。どうぞ。メリークリスマス。なんとなんとタヒヌカルディからプレゼントをいただきました。ありがとうございます。よいしょ。え、これ化粧箱ってことはわかるんだよ。で、かぶせるタイプの化粧箱、これ何かって話でしょ。ちょっとじゃあ開けてみますね。なんだろう。ピロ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 。こういうことするとなんかヒカキンみたいでキモいよね。これね、タヒヌちゃんの好きな組み合わせ、黒に赤。これ僕好きな組み合わせ。メリークリスマスフォーミー。なにこれ、え、すごくない？なんかシールまでさ、ちゃんとサンタさん。なんかさ、俺こんなかわいいかわいいかわいい、こんなちゃんとしたクリスマスプレゼント感激。クリスマスが今年もやってくる、楽しいね、ただでてて、ただでて。アイパップえ、しかもこれ何？もしかして自分でデコったの？え、見てこれみんな。見て。見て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 。見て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 。マーフィー岡田みたい。見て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 。え、すごくない？え、これさ、ビニールペリペリするのもったいないんだけど。どうしたらいいかな？あ、肩、肩で切ればそのまま。え、すごいんだ。え、本当に？な、なんで？え、ノーリアクションなの？開けたいと思います。え、タヒヌちゃん、ちょうどさ、iPad Pro をさ、なんか年明けに買おっかなとか言って、この前動画撮ったばっかだったのに、まさかの、見てこれサンタさん、すごいんだけどマジで。いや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 、 iPad Pro、iPad Pro。 この箱はすごい可愛いから、袋のまま、袋のまま取っておこうと思います。え、これすごい嬉しいんだけど、これ、これがしかもなんかすごいレイアウトとか超良くない？超いいんですけど。ああ、これってもしかしてファーウェイですか？寂しい。うっす、持ちやすい。まな板じゃないですよ。え、すごくない？え、じゃあペリペリするね。タイムちゃん、次 iPad スペースグレー買おうと思ってたんですよ。見てこれ、見て見てこれ、ソフマップで二度と売れない。なんとメリークリスマスタヒヌテレビ書いてあります。すごい。いや、俺ね、実は刻印入りのものを送ったことはあるけど、自分が送られるの初めてだから超嬉しい。すごくない？世界で1台だけの iPad Pro なんだけど。顔テカテカだね。ビビる。
てかサイズがほぼ一緒なのに画面がすごい大きい。マジで？マジで？ iPad Pro が2つになった。マジで？ヘロー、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 ヘロー。最近アップルへの信仰心が低くてちょっとお布施しなきゃなって思ってた今日この頃なんだけど、なんと見てこれ、タヒヌ TV って書いてあんの。超嬉しい。いつまで続けるかわかんないのに多分さ、こっちのさ、旧型からさ、アクティベーションできるよね。アクチベーション。iOS 11以降搭載した iPhone また iPad をお持ちの場合は、そのデバイスを近づけると自動的にサインインしますって書いてあるじゃん。近づけてるんですけど、心の距離の問題？あ、新しい iPad を設定だって。ピッ。で、多分モヤモヤが出てくるんですよ、ほら。もやもや。ついこの間さ、 iPhone SE がさ帰ってきてさ、もやもやを体験したばっかなんだけど、まさかもう一度今月もやもやが楽しめるとは思わなかった。イエーイ。アクティベーション中です。アクティベーション中。超嬉しい。ちゃんと選んでくれたんだと思う。これマジ世界一可愛い iPad Pro。 ヤバタンじゃないこれ。ほら見て、あ、さっきもやったけど、クリスマスが今年もやってくる。いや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 、今これ自分の iPad 踏んじゃってるわ、新しいの来たから。すごい。フェイス ID 横便利、便利です、便利です。もう一回やろう。ロックです、ロックされてますからのロック解除、便利、便利。すごい。これやっぱさ60フレームだからさ、ほらタイヌちゃんさ iPad Pro さ1個前は飛ばしちゃったから60フレームのヌルヌルを味わってないんですよ。え、っていうかなんか何、俺の顔がでかいからかすごい iPad mini に見える。はぁ、あ、素晴らしい。素晴らです、素晴らです。はい、いい恋人を持ったなと思いました。はい、幸せハッピーハッピーなタヒヌちゃんでした。見て、タヒヌ TV って書いてるから。ここメリークリスマスタヒヌ TV。 はい、って感じでこちらベーン、タヒヌ TV メリークリスマスって書いてあるんです。いいでしょう、イエーイ。で、まあ、まだタヒヌちゃんとりあえず、まあ、フォトショップのフルバージョンが、まあ、来年2018年1月中にリリースってことだから、まあ、一応それは使ってみたいと思います。タヒヌちゃんクリエイティブクラウドのフルで使えるクリエイティブクラウドの一応アカウントのメンバーだからね。で、あとはラッシュだね。アドビラッシュ、この前不満ブーブーで文句言ったけど、アドビラッシュがもしかしたら新しいこちらのね新型 iPad グラフィック性能すごい上がってるから、そちらで結構いい感じに使えるのであれば、今後はねこちらで撮影をして、まあまあ動画の内容にもよるとは思うんだけど、ぶっちゃけそのなんていうかな、 iMovie とかだとさ、映像のデータとあと音声のそのデータ、要は WAV ファイルと MP4 のさ動画ファイル、動画編集するときにいわゆるそのさ音声の波形が出てないとカットの場所とかがすごい分かりづらいわけで、 iMovie だと非常にそれがないからできない。ラッシュもそれがねないはないんだけど、まだそれでもカット編集とかテロップ付けとかはやりやすかったから、ただまあいかんせんね、タヒヌちゃんの持ってる iPhone X や、これの新型の先々代の iPad Pro ではちょっと書き出しで止まっちゃったりとかなんやっていう問題があったから、まあ、こちらのね iPad 新型 iPad Pro の方で、まあ、編集ができるのであれば、こちらでねぜひね今後撮影して編集までできたら最高じゃない。なので次は、まあ、iPadPro を固定するスタンドっていうの
フォルダっていうのかな、あんまり見かけないよね。なんか携帯をさ三脚になんかつけたりするマウントはあるけど、タブレットをマウントするやつってどんぐらいするんだろう。確か昔瀬戸康史さんがなんか自撮り棒にこの iPad Pro をつけて動画編集とかしてたの見たことがあるんだけど、あれ何年前だったかな、 3,4 年前だったかもしれないけど、うん、まあぶっちゃけその一眼で今撮ってて、で今これ Type-C じゃんじゃんダンとか言っちゃった。でさ、たひるちゃんね、タイプ C のハブは持ってんのよ。持ってんだけど、そのハブっていうのが MacBook Pro のドックみたいな形になってて、ちょっとね、使えるかどうかわかんないんだよね。ただ、タイプ C のもう一個ね、持ってて、タイプ C からHDMI とあとは USB の 3.0 とタイプ C のこの3系統が出力、まあ、入力もできるのかな、のタイプ C ケーブルも持ってるから、もしかしたら一眼で撮ってこれでそのままぶっ込んで編集してカット編集とか適当にやったら、そのままデータをクリエイティブクラウドのストレージに置いて、でそのストレージからデータをまあAdobe のラッシュ CC のその Mac のデスクトップ版とか、まあ、サムネ作りだったら Photoshop 使ったり Lightroom 使ったりで、まあもうちょっと凝ったのが欲しいなと思ったら Premiere Pro CC 使ったり、もうちょっとエフェクト欲しいなと思ったら After Effects 使ってみたりっていうのができたらいいなと思います。で、まだちょっとあの純正品のオプション Apple Pencil とか、あとはスワードキーボードフォリオ、キーボード付きのカバーは買ってないから、それも、まあ、もしねそっちで動画編集もできるようであれば気軽じゃん。でさ、たひるちゃん今さ MacBook Pro をさ結構いろんなのガチャガチャ繋いでるから、ぶっちゃけモバイルしにくいのよ、持ち運びにくいのね。だからこちらね、まあ世界で1台、なんでこれが世界で1台だったかっていうのはさっきの動画でご覧いただいた通りなんだけど、こちらでできたらいいなと思うので、でこちらストレージ容量は一番小さいんだけど、たひるちゃんあの iCloud もさ 2TB の契約だし、まあクリエイティブクラウドも 1GB でしょ、使えるでしょ。ぶっちゃけ持ってるハードディスクとかの SSD とかの容量全部よりもぶっちゃけ契約してるクラウドデータサービスの方が多いわけよ、容量。だから今後は、まあ、それをメインでやっていけたらいいかなと思いました。はい、それではね、今後ね、バシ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 、こちらの iPad Pro も活用しながら、まあ、あと、まあ、毎日ブックレビューも、ちょっと昨日ね、手違いで、ぶっちゃけ動画を作ってたんだよ。なのに、アップロードするの忘れたの、公開を。っていうね、ミスもあり、あとは、パニック障害者の屋内ダイエット企画っていうのを、一応ね、火曜日に毎週報告をして、その間に、まあ、なんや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 、できたら、まあ、毎日運動して、動画撮ってあげてっていうのをやってるんで、よろしかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。あとはね、テレビのレビューとかが最近、まあ、結構重要あるかなって感じだから、ちょっとやっていこうかなと思います。時事ネタとかさ、どうなの、時事ネタとかもさ触れた方がいいのかな。一応今なんかさ YouTuber 研究なんちゃらっていう子供がやってる動画とかさ、ねえミズニャンとかさ、これこれとかさ、一応モノモースケちょこちょこは見てんだけど、特にまあ動画で触れたことはないんだけどね、そういうのもやってった方がいいのかな、みんな見てんのかな、分からんけど、まあいろいろ雑談、そう本当だったらね、たひるちゃんもさトーク系の YouTuber になりたいんだよ、実はただただ喋ってたいんだけど、まあそれだけだとさなかなかね、なんかどういう人かって分かんないと人の話って聞きたくないじゃん。だからまあこういうことができる、こういうことをしてましたとか、こういうことをやってる動画っていうので、今はちょっと動画作りっていうかさ、チャンネルの色みたいのを作っていこうとしているところであります。はい、というわけでたひる TV のたひるちゃんでした。今後ね、まあ、iPad Pro のレビューはまあ出尽くしちゃってるから、今後は iPad Pro だけでなんかできることとか、 iPad Pro とあとはまあもしねなんか奇跡が起こってオスモポケットが手に入ったら、あでもこれライトニングじゃないから伝えられないのか、じゃあ無理だね。なんかオスモポケットと iPad Pro つなげたら面白くできないかなとかちょっと思ったけど、難しいかまあいろいろなんか撮影でも使えそうなので、今後バシバシ使っていきたいと思います。それではたひる TV のたひるちゃんでした。また違う動画でお会いしましょう。バイバイ。